こんにちは。夢工房の板金塗装を担当してます野村です。今日はこの新型プリウスですね。この左のミラーの方を外したいと思います。ミラーは他の車とそんなに変わりはありませんですね。ドアの内張りを取りまして、こちらのナット、これ5個あるんですかね。5個を外して配線カプラー抜いて取っていきたいと思います。また板金の時にアップしたいと思います。よろしくお願いします。